おはようございます。ときめきメモリアルガールサイド実況プレイやっていきましょう。よろしくお願いします。よし、しばらく用事ないんで、あ、でもこれか、誰か誕生日、あと日比谷くんか、日比谷くん誕生日がらしいんでね。しばらくないのか。部活ってもう引退したの？部活うまくついてないけど、部活引退したのかな。私引退したかな。私わかんないけど、出てっか。で、勉強運がやばいけど、ストレスもやばいんだよな。ストレスもやばいから、あ、どういうのか。健康運がしばらくダメなんで、今日逃すと。来週いいのか。健康運伸ばしとこう。ストレスは怪しときたいね。でもストレスで爆発したことないんだよ、まだ。ちょっと見てみたい気はあるけど。まあ、いいでしょう。すんとこう。お、なに？あ、そういえば、あ、ひびやくんか。ひびやくん、だ。プレゼント、どうしよう。この前なんか電話来たんだっけ、ひびやくんから。どこに行く？プレゼント、どこに行くっすか。やばくな。ひびやくん、毒持ちのキット。毒持ちのキット電話に入れるけど。一回も出てほしくてるやつ。これじゃないの？これだろうけど、3日だからこれなんだろうな。毒持ちのキット電話入れるけど。毒持ちのが好きなの？全然調子いいし、明日頑張っていくぞ。これ爆弾取れるといいなぁ。はじくんも爆弾ついちゃったけど。てびやくんは、あ、てびやくん。あ、先輩、なんか用ですか？あー、てびやくん、今日誕生日でしょ？はい、プレゼント。はぁ、自分の誕生日なんてよくご存知ですね。ありがとうございます。いえいえ、てびやくんあんま、やっぱ、そんな、すごい大よく言ってないのか。なんだろう。開けてみてもいいっすか？うん、もちろん。こういうのが欲しかったんですよ。やっぱいいんだ。先輩は何でもお見通しですね。でしょ？大切にします。毒のクマちゃんが好きなんだね、君は。毒のクマちゃんか。やったうち本当に。クマの毒なのかな。毒のクマちゃんってなんだろう。こんなにあるのかな、そういうキャラクターみたいなのが。小波さんのキャラクターで。よし、電話しよう。電話したいけど、どうしようかな。これは、学期休み開始？秋休みじゃねえや。2学期か。秋休みはないよな。2学期開始。じゃあ、2年するか、電話。2年と1年伸ばしてんだよな、マジで。2年行こう。非常窓か。もしもし、キルだけど。あ、いいやん。私、うまい、うまくだけど。おう、うまこちゃん。うん。デートの誘いか？そんな照れんでもええって。伸びないな。どこ行く決めてね。で、来た。この日は、祝日多いな、今月。いいじゃん。どうしようかな。で、来週とか行ってみるか。どこ行こう。どこ行こう。2年で行ったことないとこどこだ？ 2年で行ったことないとこか。温水プールとか行ったことないよな、2年と。ほら、無理行ったしな。なんか、博物館。博物館は好きなんでしょ。ニアと行ったくないとき行きたいな。臨海公園とか行ってみる？臨海公園。川内市どんなことあるっけ、ニアと。臨海公園、行くか。川内市、臨海公園行かない？おー、行った、そっちから誘うっていうことは、キスくらいまでやったら OK。もう覚えてない。いろんな人で、いろんなとこ出てきてるから覚えてないんだけどね。じゃあ、9月11日、足浜崎やってから。え、無視かい。まあ、よ。楽しみにしてんで。うん、ここは飲みないね、兄やん。なかなか。飲みないっすね。うん。ストレスは9時まで戻ったけど。勉強のとどう？あ、勉強最高じゃん。最高じゃん、勉強の。勉強すごい。ゆう先生に怒られちゃう。勉強しないと。ポポン。飲みないし、勉強。あ、何？あ、ひびやくん、ひびやくん大丈夫？あ、え、なにその顔、その顔何？なにその顔、ひびやくん、なんか怒ってない、なんでよ、爆弾ついてるからか。この前プレゼントあげたじゃん、ひびやくん。あげてたのくのくまちゃんの携帯電話入り袋、電話携帯電話入り袋入れてあげたじゃん。あんな顔すんだ、ひびやくん、かわいいな。ちょっと勉強してる。ありがとうございます。勉強伸びない。勉強伸びない。あ、やっちゃった。お、
え、須藤さん、須藤さん、須藤さん久しぶりじゃない？須藤さん久しぶりじゃない、なんか須藤さん、須藤さんは須藤さんでしょ。須藤さん、須藤さん、石川だ。須藤さん、今帰り？あら、うまさん、あなたもなの？久しぶり見た久しぶり見た、須藤さん。須藤さんはしきす様のこと好きなんだよ、確か。ねえ、一緒に帰ろうよ。パドン？パドン？これから予定が入ってるの。なんですか、ピアノ教室的なんですか。そっか、じゃあ、残念だね。エクスキューズモア？みずきのリモで送りましょうか。リモ、ゲイソン伊藤だっけ。ゲイソン伊藤が運転してくんの。あ、遠慮しとく。一人で帰るね。あは、優しいね、須藤さん。しかない、一人で帰ろうっと。車で一緒に帰るわけじゃないのか。出ていっか、8月か。あ、博物館、シティックカーテン。森林公園の博物館でシティックカーテン開催。生活の便利のためまで、機能を追求され続ける自動車。移り変わりくときの中でも、そこには職人の技術と精神がしっかりと込められています。環境問題も取り立てされる昨今、自動車再生理解をまとめているのがいかがでしょうか。これめっちゃにいいやんでしょ。絶対にいいやんでしょ。にやバイクだからな。バイクと車ってまた違うもんな。スティックカーってね、もう、何だろう。車好きっていないもんな。理事長？姫野先生とか、天橋さんとか。それは車運転するからいいかもしれないけど。でもいいな。生きてえな。生きてえな。わしが飲んどこ。わしは兄たち。ちゃん、みんな恋してる？あー、焼き芋が欲しいわ。もう何でも美味しい。早速の秋。手強い敵ね。みんな、まくちゃめよ。失礼しよう。今言うなんてもオーバーオール出てきてまくちゃめろよ。それこそゴールド、まくちゃめて。ドクスに、コンマクトに青まで来ていくも。おっしゃい道に道は終われないわ。頑張って走ってきてね。はぁ、あ。待って、オーバーオール、ゴールド、ミナー、オッケー。持ってたっけ？行こう。オーバーオールって持ってたっけね。オーバーオール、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 持ってた気すんな。オーバーオール、なかった。会えませんでした。よいしょ。服も最近買ってないなぁ。9月でしょ？遊園地だから、彼氏のかもしれないから、ズボンの方がいいよな。下から見ちゃうかもしれないから、下着が。うん。ボトム、スポーティー、スポーティー。暑いか？入れて、なんか、薄手の、ないな、ないな。あ、オーバーヘッド、これか、スポーティーでもいいでしょ。スポーティー着たいかな、兄やん。でも、スポーティーでもいいでしょ。で、数学のプレゼントだな、これは。じゃあ、25分でそっか。よし。ゴールドってある？なんか、ゴールド。ゴールドもないし、コンボットミラーもないし。いいよ、これで。行こう。よう、うまこちゃん。ちょっとばかり遅刻やで。ミニスタイル側の服着てる。かっこいいな、ジャケットは。かっこいいか？めっちゃスウェイチャックあるけど。ごめん、待った？おー、待ったで。待った分、今日は長めに付き合ってもらうからな。はーい。お、その格好。お、なに？え？ああ、この格好？おう。やっぱ自分、そういうの似合うで。ああ、よかった。スポーティーでもいいんだね、やっぱニーヤンは。やった。ニーヤンって、こういうの吹き捨てないかな。スポーティーと、セクシーだっけ？いいのかな？あ。リンガミちゃうかない？あ、また来た、登ろうよ。前、タワー登った気がするな、ニーヤンと。カンナシ乗りたい。カンナシ乗るかもって言ったけど、カンナシ乗りたい。ほら、ここに来たら乗ったかんとな。よし。カップルに大人気やろな、これ。俺らも、一緒についてみる？いや、前も聞いたかな、これ。聞いた覚えあるな。あ。前で実写。すごい、都会と田舎が混ざってるよな。
なんや、あっちゅう間って感じやな。そう悲しくなくない？ちょっと楽しくて、楽しいのこと見る感じるね。せやせや、楽しい時間ほど。おな、ハート、うん、いい感じ、いい感じか。まあいいでしょう。よしよし、うまこちゃん。はい。やっぱ自分と一緒に遊ぶとおもろいわ。せや、次は俺から誘うわ。またそのうち連絡するし。ありがとう。うん、楽しみしてね。ちょっと遊ばんじゃないの。もう遅いし、家まで送るわ。ひびやくん来いな。ひびやくん電話しとこう、後で。ニーヤンデートに行きたいけど。ほな、ここで。ありがとう、ニーヤン。家まで、まだだよ。うまいくん。あ、四季様来ちゃったの。四季様。どういうことだろう。僕にはわからない。あ、四季様も、そうか、そうか。いやー、言っちゃった。来ないでたの、家に。家に来ないで、みんな。のよ、えらい傷ついてたみたいやな。ええんか？いやか、評価も下がっちゃうよ、それ見させて、見られたら。なんて思うけど。そっか。ほんならええんやけどな。じゃ、ここでな。はい。うん。見られたくなかったな、ああいうの。やっぱり、一貴様に電話した方がいいかも。いいよ、でも。ニーヤン以外はいいよ。言いたいけどやっぱそうだよな。ニーヤンダメだな。ニーヤンダメだな。ニーヤンダメだ。ワンちゃんいけるか。ワンちゃん子育てるか。電話したけいいんだよ多分。勉強いいのか。勉強いいのか。勉強いいのか。勉強しとくか。ギドセシクジスじゃないしくは。勉強。ピモン。学力上がんねえな。で、今日祝日だから。ねえ、四季様出かけるか。出かけるか、四季様。出かけよう。三原田四季。もしもし。もしもし。あ、四季様。私、うまいもんかけど。電話を切ってもいいだろうか。うわぁ、ごめん！ごめん！うわぁ、めちゃくちゃも気まずいよ。でもここは、ちゃんと話さないと。あ、あのね。うわ、電話来てみたのか。しかもめっちゃ怒ってんじゃん。大丈夫かな？聞いてるかな？僕の心はガラス細工なんだ。気をつけて。ごめん、ガラス細工メンタル。俺もガラスメンタルしてるんですね。しきさま。よかった。言ったやつ、離れてきたみたい。よかった。よかった、よかった。で、日比谷くんも吸ってみる？寝て寝るな。勉強良かったのに。勉強良かったのに寝て寝るな、おい。で、どうしよう。小田誕生日ですね、これは。はずきくん、はずきくん誕生日。はずきくん誕生日か。日比谷くん、今日部活？第3日は、部活は？あ、違う、部活だ、今日。部活とこ。部活なくないから引退したよかな。いい、行っとこ。いない。引退したの私、本当に。引退したのかな。部活ないよね、部活マーク。第3チームだけ言ったけど。部活マークないから。引退したのかな、本当に。合宿で。健康がいいのか。健康いいなら、運動するか。勉強、学力はダメなんだっけ。学力普通か。勉強しとこう。学力低い、マジで。寝ちゃうな。ありがとうございます。で、電話しよう。日比谷くんはバイトしてないよね。日比谷くん。はい、日比谷っす。あ、やたち、今、大丈夫？あれ？うまい先輩。どうしたんすか？うん、大丈夫行こう。何も秘密ない。今日は、来週の29日とかですか。部活あるかな？繁華街。テレビ、ライブハウス。どこ行こう？映画館。ひびやくん好きなんだろう。ひびやくん好きなんだろう。ひびやくん。動物園行くぞ！動物園行こう。ゆかちゃんのうち、動物園行かない？ちょっと待ってください。ああ。
その日は空いてます。よかった。じゃあ岩瀬の口バス停で待ってるから。了解っす。やったー。学校に出てこないかな。爆弾取り除いてこい。一人ずつ。やばいやばい、ストレスやばい、ストレスやばい。何ストレスたまんの、こんな私。こんな玉露室でも出ていくか。デートに行く。日比谷くんこそスポーティーじゃないかな。日比谷くんスポーティーな気するな。これでいっか。あ、9月ですね。よし。あ、待って。アクセサリー、たまには鈴鹿が回った時でやってみるか。鈴鹿が回ったことじゃないね、リビア君は。よしと。オッケー。オッケー。おぉ、ごめん、デートに遅刻は厳禁じゃないやっぱ怒ってるなぁ、リビア君。リビア君すげぇ、何それ、なんか、え、まあまあ、比較的マシな方だけど。ラインがあるんだね、ミネにも、セにも。女はこうやって見に、時間かかるの。そうなんすか、あ、無くて、いい子だった。メモしてそうだよ、ハジ君はこうやってんでしょ、君。うまい先輩。はい。今日の格好、すごくいいっすね。自分、そういうの大好きなんす。やっぱスポーティーだよな、エビア君は。もらえちゃった。じゃあ、入りましょうか。はい、どう。先輩先輩、うん、あのゴリラなんかこっちを睨んでますよ。お、出口見せかそうよ。気づいてないかな。だからですね、これはエビア君は結構これじゃない。じゃあこっち見せかそうよ。睨めっこっすか。ちょ、あ、ダメか。始めないと思うんすけど。よし、こっちに睨めっこしますよみたいな。します、睨めっこすっすよみたいな。ダメか、ダメか、ダメか。そうか、なんか疲れたみたいっす。ごめん。それじゃあ失礼します。ごめん、ヘビア君。ごめんね。まあまあ爆弾取れたでしょ、これで。指揮者も取ってあげたいけど。文化祭もあるのか。ああ、そうか。ごめんね、ヘビア君。今週はどうしようかな。出会いもすみません。健康がいいのか。健康いいな。すごいな。ストレス。解消しよう。よし。ピンポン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 。よし。あ、なに？あれ？向こうから走ってくるのは、誰？走ってくる。え？なになになに？あ、うまい君。浜橋さん。私はここにはいないからね。え？いるじゃん。どういうこと？え？どういうこと？ああ！かくどこに逃げた？な、お前だか。お前だか。相変わらずすごい格好してるな、ゾウ先生。まるで妖怪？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 まあ妖怪だな。一体どうしたんだ？あ、あなた。その顔は例のレディー候補生。レディー候補生です。一角がここを通ったでしょ。どっちに逃げたか教えなさいよ。え、私はここにはいないよ。アモハシさん、直接脳内に。どこが怖くてんの。見てません。あの靴箱に書いてるのかな。ほんと、靴に。ハズミキさんに、ハズミキさんに通じないでしょ。は、はい。嫌になっちゃう。うわー、もう笑顔だ。嫌になっちゃうわ。私が嫌になっちゃうわ、もう。格好やめて。ほんと、しんちゃんの映画の敵キャラにしそうだな。わあ！見てよ。私が自然的にデザインした初のメンズよ。初のメンズ。一応の、天橋さんかわいい。ちょっと手を横に振ってる、嫌がってるエモーションというか、カットがあるね。これサムネ確定でしょ、これ。これを一角に来てもらってイメージを膨らませようとしてるんだけど逃げるのよあいつ。いや、一角っていうか、あの話に合わないでしょ。テーマは大人の男の半ズボン。ど、斬新斬新。うちの俺 の男友達こんな似合う人ないよ。はずし君も嫌がると思う。
無駄な時間ですね。ヘビア君とか案外飽きてるけど。なのに一角ときたら私のダンディズムに合わないなんて言ってさ。まあ合うんだよな、山橋さんのダンディズムには。半ズボン私山橋さんには合わないよな。まったく、どこに逃げたのかしら。いや、つばき先生は山橋さんと深い仲なのね。すごかったげなよ。これは絶対一角に合わないなみたいな。言っちゃった。あ、助かったよ。私の美学にかけてどうしてもあれだけは履きたくなくて、ね、あれもう俺は言ってほしくないわ、天橋さんに。あれはでは、あ、終わりか。何だったんだあの人たちは。何だったんだあの二人は。どうしようかな、どうしようかな。で、そうか、何っけ、 なんとか、あ、ニュースか。 iPad ロックバンドメジャーデビュー、スピード&チャージで突き抜けるサウンドが魅力とファンからと絶対支持を得たロックバンド、スーパーチャージャー。羽ばたきとエヴァースを強くしていた世界がついにメジャーデビュー。ロイス代わりにガイドコンに接触できるだろうか。あ、そのライブスってことないなぁ。誰とも。紅葉シーズン。秋のデッドソフトといえば羽ばたきは、紅葉の綺麗な時期やってきました。中でもサウンドで立ち並ぶ海中のコンタクトが無理です。トイレスタジオもこっち、ご飯に専用しよう。ロックバンドか、で、ライブハウスかな、これは。じゃあ、みんなこうしてセクシーダンスやってスポーツ的な、だから、素敵な体の刻みを。はい、ワン、ツー、スリー、フォー、決め。マネケンツ、オーバーオール、ゴールド。同じ、この辺は。手袋。早くない手袋の時期は。10月でしょ。そして、最後決めたら出した。自信持ってね、お席したいそう。マジで、ニーヤンとチゲンドを上げたいんだよ、マジで、私は。私はね。よし。では、切るか。にーやーん。にーやーん。もしもし、キルだけど。あ、にーやん。あっち、うまくできた。おお、うまこちゃん。デートの誘いか？そんな照れんでもええって。俺からそうやって言って俺には、捨ててくれなかったな。博物館だっけ？車は。博物館でな。新入公園だっけ博物館って。あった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 。博物館、車。博物館行こうよ、車。10月6日に博物館行かない？おー、ええー、やったそっちから誘うっていうことは、キスくらいまでやったら OK。じゃあ、10月6日に公園に行っちまってるから。無視かい。まあ、よ。楽しみにしてんで。はい。やったー。早く10月6日来ないかな。よし。で、占いは、ニュンは、まあ普通か。勉強だめ、健康いいな、また。63だから、ストレス。流行をつかむのか？ニアンと。あー、ニアン、ごめん。何？あれ、須藤さん、また須藤さん。よくあるな、須藤さん。振り返ろう、このこと。須藤さん、今帰り？あら、ウマさん。流行だね。あなたもなの？そうよ。ねえ、一緒に帰ろうよ。うい歩いて帰るのもたまにはいいかしら。そうか、いつも送迎だもんね、やっぱり須藤さんは。じゃあ座ろう。須藤さんと楽しく過ごした。須藤さんなんか急にできたな最近。グッジョブ、ありがとうございます。あー、ダメだ。もうよし、出ていくか。10月だからそろそろ、そうだね、こんぐらいでもいいか。それで暑いか、まだ。あと、あ、これじゃん、スラブラス。40。で、これで、手袋はないな。手袋ないかな。これでいいか。行こう。よう、うまこちゃん、ちょっとばかり遅刻やで。すごい、ユニクロとか言ってそう、 GU とかユニクロって言ってそう。高さにでしょ、ニアのとこだ。ごめん、待った。おー、待ったで。待った分、今日は長めに付き合ってもらうからな。はい。お、その格好。お、え、ああ、
この学校？おう、やっぱ自分そういう服がよう似合うで。やった、いいやんて、これ服してんかな。まあ入ってみようか。うん、車車。おお。ああ、これごっつい車ばっかりよう集めたもんやな。わかるやん、ちょっと適当言って。分かって、あえて分かってるからごっつい車って言ってんのかな。そういう感じで、あいのたいな。うわ、バイクかなんだよな、つわりそうだけど。スクラップって感じだね。あいのたいな。ねえ、それくるね。お、自分分かったな。おう嬉しい、ね、やったよかったよかった。俺はバイクの方が好きだな、って言われなくてよかった。やって、バイク本社よかった。よかった。うまこちゃん。うん。やっぱ自分と一緒に遊ぶとおもろいわ。よかったらまた付き合ってや。うん、場所探しとくから。本当だよ。うん、探してね。もう遅いし、家まで送るわ。ありがとう。ありがとう、家まで送ってくれて。何言うてんねん、こんなん当たり前や。あんじゃな、うまこちゃん。はい。いやに連絡取っちゃった。今爆弾もないよな、渋谷くんも。渋谷くん、渋谷くんも。しきさんも大丈夫な。よし、文化祭が始まるのか。これはハズキくんの誕生日でしょ。これは無視だっけ、無視せいか。オッケー、じゃあ今回はこの辺で終わりたいと思います。とりあえず久しぶりに久しぶりに評価気に入っか。ニーヤンとの評価上がんねえんだよな、なかなか。もっと上がってもいいんだけど。そうそう、上げたいんだけどダメかな、ニーヤン。ご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録、高評価、コメントお願いします。X、Instagram、メッシュ、ブログもやってるので、ぜひ見ていただきたいので、次回よろしくお願いします。お疲れ様でした。ありがとうございました。バイバイ、またねー。